天津流氷峰江戸川支部、稽古風景です。現在座法かんぬき晴れ、置き刀、刀を横に置いた状態で相手に刀を渡そうとする仕草から、受け取りに来たところを、抜き打ちにする貫抜きを、門の貫抜きを外すようにして貫抜き払い、貫抜き外し、貫抜き抜きなどと呼びます。現在相対でチェック中です。お互いに教え合うことで自分自身が、技をやるときにもどういった注意点を意識しなければいけないかを再確認するというところですね。注文の多い料理店。端まで行ったら次行ってくださいね。しかも端まで行ったら交代してください。交代してくださいよ。腰が出てる感じが詰めた時に、はい、ちょっと一人開きすぎちゃうので、刀を渡そうとして相手が掴む。その瞬間胸に抱きながら、刀を開いて喉元を切ると。刀を差し出す。相手が近づいてきて手をかけるところで胸に抱きながら抜いて切る。貫抜き。そうですね。ちょっと膝開きすぎですよね。詰めるときに丸く回っちゃう。そうじゃない、切り替わるように。キュッと。こっちの左の働きが全然ないですよ。右が前出るんじゃなくて左を引くから右が出る。左胸を引くようにして腰と胸をちょっと、その瞬間こちら落とすだけでいいんです。そしたら自然と出るので、右から出ない。うわー、弱いな、引きがすごく弱い。でそこで後ろ膝が残っちゃうと腰がプリって出ちゃう。若干右足動くんなら後ろ膝も一緒に動いてる。そして右足だけ行って左足が残ってお尻が後ろに突き出ることがないよ。バーン突き出すんじゃなくてちょっとふわっと柔らかく突き出して、どうぞどうぞと。相手が手をかけようとする瞬間、肘曲がる。ピーンとこう伸ばしてください。横に開くんじゃなくて右肘をパッと伸ばすようにして、で鳩胸になって鳩胸真上に伸びるようなイメージ。そうそうそう、まだちょっとそうなで、これでちょっとお腹叩いてください。グッとグッと、そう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 、そのままの位置です。